いやあ、刹那圭介だよ。もしかしたら今回最終回になるかもしれません。牢獄の庭、ロード。緊張が走る。すると、眩しい光が私の視界を襲った。ってところで終わったんですよね。前回のやつで、ハヤトの残したプレゼントを取りに、また建物のスポットに行って、そこで無事手に入れたんですよ、プレゼント。そして緊張感が突然現れ、脱出しようとする。そしてそこにすると眩しい光が私の視界を襲った。眩しい。これは懐中電灯の明かりなんだな。そうなると私がぶつかったのは人だ。いやー、恐怖心が爆発して私はすぐに立ち上がり走り出していた。後ろから声が聞こえるが、混乱しすぎていて内容が聞こえてこない。いや、もしかしたら自分の叫び声のせいで鍵消されていたのかもしれない。走って逃げ続ける。すごい近々となってる。懐中電灯の明かりが私を追いかけ回す。2階へ続く階段まで逃げてきた。これ以上逃げたって追い詰められるだけだ。上に逃げよう。もしかしてこれ、でも2階に逃げる以外の選択肢はなく、私は這いずるように手足を階段にかける。しかしその瞬間、私は服の襟をぎゅっと掴まれた。いける、やだ、やめて、いやー、自分でも驚くような声が出る。しかし相手を離してくれず、私の肩を掴むとぐるっと回転させた。イリナ、落ち着け、俺だよ。お前か。なんかさ、こういうシリアスの展開で別に全然シリアスじゃなかったよ的な時ってさ、結構お前出てくるよな。なんでなん。なんでなん。まあよかったよ。たかし。まあそうなるわな。そういう反応になるわな。名前を呼ばれ、すぐ近くで顔を見て、ようやく相手の正体がわかる。私がさっきぶつかったのはたかしだった。なんというかね、俺この光が出てきた時、前回のパートのラストで光が出てきた時にね、もうこんなことだろうなって思っとった自分もおったよな。たかしか。なんでここに。なんでも何も。たかしは説明を始める。学校からの帰り道、北東区行きのバスにイリナが乗り込んでくるところを見かけたんだよ。でもその時は見間違いだと思ったから何もせずに放っておいた。だって、ハヤタがおかしくなった原因の場所にわざわざまた行くはずがないと思うだろう、普通。それはそうだろう。でもさ、どうしても気になって電話しても県外って言われるしさ。だから姉ちゃんに頼んで車でここまで連れてきてもらったんだ。たかしくんの姉ちゃんまだ出てきた。なんか結構活躍しよんな、たかしの姉ちゃん。出てこんのに活躍しよんな、たかしの姉ちゃん。そうだったんだ。高橋の姉ちゃん、車運転できるんでねなんやな。まさか本当に来てると思わなかったから、俺の方がびっくりしたよ。さっきは、いいな、尋常じゃない叫び方するし。ごめん。とにかく詳しい話は帰りながらにしよう。こんなところに長居はしたくない。そうだね。たかしに連れられて、建物の外を目指して歩き出す。いいな、帰りどうするつもりだったんだ。
もう町の方へ行くバスないぞ。そうだよね。それも分かってたんだけど、私ちょっとおかしくなってて。おかしくって大丈夫かよ。まさかイーナも黒い影を。違うって。そうじゃない。それにもう大丈夫だから安心して。私ちゃんと生きるって決めたから。私の言葉にタカシはため息を吐き出しながら答えた。実際ここに来るまでイーナも自殺するつもりなんじゃないかってハラハラしてたんだ。いや、本当にそういうつもりじゃないから。ただ私はハヤタのプレゼントを見つけたくて。プレゼントって昼休みに話してたやつか。また俺は余計な一言を言っちゃったみたいだな。いや、今回は良かったと思うよ。結果的にはさ、確かに建物に行ったのに良くなかったけどな。結果良ければ全て良しあで、たかしくん。声のトーンを下げるたかしに私は慌てて否定した。そんなことない。プレゼント見つけられたし、それがあったから私ちゃんと生きようって思えたんだし。ここまでの経緯を詳しく説明すると、タカシは何とも言えない表情で、そっか、と一言だけつぶやいてのだった。おう、ちゃんと出れたな。よかったよかった。この帰りに黒い影が出てくるんじゃないかっていう、ちょっとまずいこともあるんじゃないかって思ったけど、よく聞けたな。空き家から出ると、タカシにお姉さんを紹介された。あんたみたいな綺麗な子がこんな時間に一人でこんな場所に来たらダメでしょ。はい。初対面だというのに容赦ないお叱りを受ける。なんかカメラなくしたら殺されるわってタカシ君が言ったような性格やな。よかった、帰るわ。3人で山道を下り、車を止めてあるとこまで戻ってきた。家まで送ってくれるというので甘えさせてもらうことにする。うん。わあ、トンネルとかもう危ない感がすごいぞ。あ、でも BGM がすごいラストっぽい感動的な BGM でよかったわ。お姉さんはピアス券持ってますか。帰り道の道中、運転しているお姉さんに私はそう尋ねた。何？突然。私はハヤタが残してくれた最後のプレゼントはピアスだったことを説明する。うん、持ってるよ。貸してあげるから家寄ってから帰る。おう。はい、お願いします。その日、私は初めてピアスの穴を開けた。やっぱりつけるんですね。あれ、学校行けるの？ちょっと待って、お前、学校で禁止になっとうとか言おったんちゃうんか。いけるんか、お前。つけんでもさ、ポケットに入れておくとかさ、それぐらいでいいやん。つけんでもいいやん。ま、それがイーナの愛だったら、いいか。あ、間違えた。あれ、間違えた。あ、これこれ。お姉さんが正しいやり方で開けてくれたのだが、やっぱり痛く、少しだけまた泣いた。結構痛いんやな、ピアスの穴開けるんて。耳ってそんなに痛みの通らんつうか、痛覚のない部分ってあまりないっていうこと聞いたけど、そうでもないやな。最初のピアスは安定するまでしばらく外せないらしく、目立たないものにしておいた方がいいようだった。お姉さんが買ったはいいものの、やっぱり気に入らなくて一回も使ってないやつというものをくれたので、それをつけておくことにした。一回は買ったもけど、結局使わないやつは地味なやつだったやな。 お姉さん結構派手なもの好きそうな性格したのにな。どうでもいいんだけどね。一人であの空き家に行ってから1週間が過ぎた。もう1週間だった。ハヤトが死んでからで言うともう3週間だ。クラスの雰囲気も徐々に元に戻りつつある。いいことやん。
新しいムードメーカーできなんかな。もしかしてタカシくんはハヤトの代わりにめっちゃ盛り上げようんかな。全然キャラじゃないのに頑張ってるな。悲しみも時間さえあれば慣れてしまうのだろうか。人間の人王性の高さはすごいと思う。でもなんか俺としてはその部分が逆になんか悲しいと思う。私もタカシのもあの日黒いガキに虫歯ばねることはなかったようだ。どちらもごく当たり前の学校生活を送っている。よかったよかった。やっぱ面と向き合って会わんかったらダメみたいやな。ダメっつうかあかんかった。え面と向かってなんか触らんかったらさいけるみたいやな。あかんかったみたいやなって触った方がいいみたいによね。タカシは相変わらずまだ自分を責め続けているようだが、最近は笑顔を見せるようになってきていた。そりゃそうや、タカシくんがだろ。クラスの活気を上げたタカシくんやろ。何やったん。もしかしてパンツ一丁で暴れ回ったりしたんかな。問題は、アカネだな。アカネはあれから一回も学校に来ていない。マジか。唯一安心できる点はメールを送れば返してくれるし、電話をすれば出てくれるところだ。あ、これは黒い影関係なく、ただハヤトのショックがでかい件引きこもっただけの感じやな。電話口では割と元気そうで、思い詰めてる様子もなかった。うん、むしろなんで学校に来ないのかがわからないくらい普通に感じた。なんそれ。今回の事件を利用して学校をずる休みしたいっていう茜の懇談があるんか。それずるいし卑怯やし、そういうに利用したら隼人も悲しむし、まあ、てか茜が困難なっとうのにゆかちゃん全然出てこんけどいけるんやな。ゆかちゃん結構タフだったな精神的に。あ、出てきた。なんか話したら出てきた。タイミングよく出てくるなお前。今日私あかねちゃん家に行ってみようと思うの。ゆかがそう聞いたす。めっちゃ元気やな。立ち直ったでよかったよかった。ほんと、じゃあ私も行こうかな。うん、それじゃああかねちゃんにメールしておくね。よろしく。そういうわけだったので、高橋も誘ってみたのだが、いや、俺はいいよ。女子だけの方が話しやすいこともあるだろうし、おう、そっちの方が考え的にはいいかもしれんな。そう言われたから、私たちは二人で茜の家に向かうことにした。わ、女の子っぽい部屋だない。ごめんね。ちょっと散らかってて。あ、こんな声だったっけ、茜。久しぶりにやったけど。茜が私たちを部屋に迎え入れてくれる。お母さんはだいたい黒時間、パートに行っているらしく、家には茜しかいなかった。うん。茜はだいぶ疲れているように見える。ああ、やっぱ精神的なもんはあるんやな。目の下にはクマができていた。睡眠不足の類か。最近あんまり寝れなくてさ。こんな声だったっけ本当に。無理やり笑顔を作って言い訳するようにアカネはそう言った。大丈夫？ユカが心配そうに尋ねる。大丈夫だよ。はは、大丈夫大丈夫。そう答えたものの、少しも大丈夫そうには見えなかった。特に声が。それより最近学校の方はどう？たかしとか元気やってる？みんなようやく慣れてきたみたい。あかねも早く戻ってきたよ。みんな心配してる。そうだよね。力なくため息を一つ漏らすと、あかねはゆっくり立ち上がって、おっちゃんを入れてくるねと言って部屋を出て行ってしまった。
あかねちゃん、やっぱり隼人くんのことがショックなのかな。そうかもね。あれからというもの、黒い影の話は私たちの中でタブー化しつつある。だからあかねについて話すときも黒い影の話は持ち出さない。なるほど。とはいえ症状だけで言えば隼人と通ずるものがあるから、口には出さないけれど、優香だって茜の不登校は黒い柿のせいだと疑っているのは見て取れた。そうか。まだ軽いけど黒い柿の影響っぽい感じはするんやな。部屋をパッと見渡す。まだ外は明るいのにカーテンは閉め切られていて、電気をつけているのに室内は薄暗い印象だ。なんだか隼人の部屋に行った時と同じ雰囲気を感じてしまう。おやめ黒い影 の影響を受けた人間は同じ雰囲気の部屋になってしまうみたいな、そういう流れやめ。部屋がこんな雰囲気じゃ精神衛生上に良くないんじゃ、精神衛生的にか良くないんじゃ。不意にそう思って私は立ち上がると窓の方へ向かった。そしてカーテンに手をかける。その時だ。ん？やめて！え？今のあかねか？食器の割れる音と甲高い叫び声。え？え？え？あかね初めて目出てきたな。顔の輪、目の抱えた部分をさ。食器の割れる音と甲高い叫び声。びっくりしながら振り返ると、部屋の入り口で茜が膝をついて震えていた。え？どういうことよ。どうしたの？茜ちゃん。大丈夫？やけどしなかった？すぐに、ゆかが歩み寄り、茜を気遣う。私はまだ驚きと戸惑いから抜け出せず、固まったままだった。え、どういうことだ？カーテンを開けないで！小さく震えた声で茜が声を絞り出す。ごめん。あ、ちゃうわ、これいいんだかな。ごめん。ちょっと暗いなって思ったから。私こそごめん。急に叫んだりして。普通じゃないよね。確かに普通とは呼べない顔つきだ。何かに怯えている、そんな風に見えた。え？怯えとるって、まさかな。ねえ、あかね、私はあかねの力になりたい。だから話せることがあったら話してくれない？あかねは顔を上げて私をしばらく見つめた後、またうつむいて震え出した。やっぱり黒い影が原因なの？追い打ちをかけるような言葉になってしまったが、聞かずにはいられない。ちょっと、イーナちゃん、その話は。私を止めようとする、ユカの言葉を、アカネが遮る。そうだけど、そうじゃないかもしれない。よくわかんないの。どういうこと？何か、ずっとつけられているような、見られているような、そんな感じなんだよね。声変えるもあそったけど、あれってことは黒い影ちゃん、これ。え、あかねも黒い影に追いかけられとる。震える声であかねは続ける。外を歩いてて風に振り返ると何かがいたような気がするしさ、実際に何度か黒い影を見たりもした。そう。え、でもね、あの心霊スポットで見た時とはちょっと違う気がしてさ。違うって何？だからよくわかんないんだ。そういえば茜は隼人の葬式の行き帰りの道でもやたら周囲の様子を気にしていた。怖くなってさ、ちょっと見えなくなっちゃって、窓の外から誰かが、何かがこっちを見ていたらどうしようって、それで外を出られなくなっちゃった。
アカネは泣きながら自分の体を抱きしめ、震えていた。震えている。アカネがそんなアカネを抱きしめ、なんで読むこれ。慰めていたかな。アカネ。黒い影がストーカーまがいのことをしておるで。男相手と女相手でやること違うんか、もしかして黒い影も。いや、そんなわけないけど。けど今ので黒い影に追われとんやなっていう感覚はすごいよな。あかねまでターゲットにされとんか。はい。というわけで今回の実況はここまで。ご視聴ありがとうございました。まだ最終回じゃなかったんかいって感じやね。まだもうちょい続きそうやね。あとにバトぐらいかな。というわけで、まあ、See you again。